皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、日本の多くの人々に影響を与えるかもしれない、そして命を奪うかもしれない電力危機について取り上げていきます。今まさに今年一番の寒波が到来しており、全国的にも非常に冷え込んでいます。しかし、現在の日本の報道は新型コロナウイルスの問題が主に報道される一方で、この電力危機について取り上げるニュースなどはほとんどありません。もしこの電力危機が現実問題として大停電を引き起こすようなことになれば、非常に多くの人々の生活を破壊してしまう非常に大きな問題です。ですから今回の話題を通して、ぜひとも皆さんにもこの危機感というものを共有してもらえればと思います。それでは一般的に報道されない電力危機、一体今何が起こっているのか、まずはニュースからご覧ください。電力不足続く。全国的に予備率1桁。年末から続く寒波の影響で、全国的に電力の需給状況が逼迫した状況は12日も続く見通しだ。電力の業界団体が節電を呼びかける一方で、日本卸電力取引所 JEPX で取引されるスポット価格は史上最高値を更新した。日本全体の需給調整などを担う電力広域的運営推進機関の取りまとめによると、ピーク時の需要に対する供給余力を示す予備率が沖縄電力管内を除く全地域で1桁になる見通し。関西電力の管内では安定供給のために最低限必要とされる 3% を下回る 2% の予備率になるほか、東京電力ホールディングスなど7電力管内で3から 5% まで低下する。電力大手10社で構成する電気事業連合会は10日付で、3連休明けの12日は悪天候が見込まれ、需給状況がさらに悪化する可能性があると発表。そのため、暖房などの利用は継続する一方で、日常生活に支障のない範囲で、照明やその他電気機器のご使用を控えるなど、電気の効率的な使用をするよう呼びかけた。梶山経済産業省も12日の会見で、消費者に対して暖房の利用など普段通りの生活を続ける一方で、電気の効率的な使用の継続を呼びかけた。その上で、現時点では効率的な利用でどうにか対応できる状況にある。節電要請までに至っていないとの認識を示した。需給の引き締まりを受けて、電力のスポット価格は高値での取引が続いており、12日の JEPX の翌日受け渡し分の価格は 1kW 時あたり前日比 2.9% 高の 154.57 円と史上最高値を更新した。スポット価格高騰により JEPX からの電力供給に大きく依存する一部の電力小売事業者の経営に大きな影響が出る可能性がある。記事の中で出てきた電力のスポット価格の推移というのがこちらです。これは月ごとに表したものですが、この冬になってから一気に値段が上がっていることがわかります。これがどれほど異常なのかというのをまた別のチャートからも見てみましょう。先ほどのチャートは1ヶ月ごとといったものでしたが、こちらは1年ごとの価格の推移です。夏場には猛暑があれば、それによって電力というものは非常に必要になり、その時に値段が上がったりもします。また2011年東日本大震災のように、原子力発電所があったものからもうなかったものへと大きくその供給側に変化が起きた時には需給バランスの崩れが起こり、それによって電力価格というものも上昇することになります。しかしそのような時でさえも 1kWh あたりの値段というのは30円から40円内の間に収まっていました。しかし現在の価格というのはそれらをはるかに超えて150円台へと突入しました。ですから10年単位で見ても現在の状況というのが明らかに異常事態です。それでは主だった電力会社はどのような呼びかけを行っているのでしょうか。まずは東京電力。東京電力では電気予報というもので電力の需給状況が悪化していることから節電を呼びかけています。全国的に寒波の到来が予想されていた1月12日においては電力の需給見通しは使用率ピーク時で 95% と非常に厳しい状況となっていました。関西電力もまた同じような状況で、こちらも需給状況の悪化というものをお知らせしています。こちらも寒波の到来が予想されていた1月12日においては、予想使用率 98% と非常に状況が切迫していることを示しています。まず最初に現在の状況を一言で言うならば、ギリギリのラインで踏みとどまっているという状況説明が一番良いでしょう。経済産業省では何とかなるだろうといったような結構楽観的な予想をしているわけですが、
状況的にはそうは見えません。なぜならば電力会社はそれぞれの会社において少しでも余裕があればうちに回してほしいという形での電力の融通などをお願いしていますし、また発電施設を持つ企業などに対しては発電を要請しているところです。これは明らかに一つの電力会社だけでは現在の状況を乗り切れるような楽観的な状況ではないことを表しています。ではなぜそのように電気が足りないような状況になっているのでしょうか。この状況を知るためにはいくつかの要因というものを理解する必要があります。まず世界全体の話から言えば、今世界は CO2 排出量を減らそうという動きが起こっています。そのために何が起こっているかといえば、石炭火力発電所をやめていこうという大きな流れです。石炭を燃やすことによって排出される CO2 そのものを減らそうという動きなわけですが、じゃあ石炭火力発電所をやめた後、他のものへと移行するときに全て自然エネルギー、例えば太陽光発電などに切り替えるかといえばそういったわけではありません。なぜならば太陽光発電というのは常に天候との戦いであり、常時発電できるものではないからです。そのために石炭火力発電所から同じ火力発電でしかし燃料の違う天然ガス火力発電所へと移行する例というのが非常に多くあるのです。そのためにエネルギー源としての石炭の需要というものが下がる一方において、天然ガスの需要というものが高まっているのです。天然ガスの需要が高まるのに合わせて供給側も増えれば値段も同じでみんながハッピーなわけですが、そうはいきません。天然ガスを輸出している北欧やオーストラリアなどにおいてプラントに問題が起こっているといったニュースなども流れていますし、またその供給についても問題が発生しています。アメリカやメキシコからの天然ガスをアジア地域へと輸送する際にはパナマ運河を利用するのですが、そのパナマ運河が今非常に多くのタンカーが押し寄せて渋滞が発生しています。なんだ渋滞ぐらいどうってことないじゃないかと思われるかもしれませんが、この渋滞を回避するために例えば南米大陸を迂回するようなことになれば時間もかかりますし、コスト面でも非常に大きな負担となります。そのために天然ガスの価格も上がればまた供給にも少し不安があるのです。この話を聞いて、なんだ冬場にはどうせ天然ガスの需要が高まることは分かっていたんじゃないの業界関係者はというふうにツッコミを入れたくなる方もおられるでしょう。しかし残念ながら日本においてはこの天然ガスを長期に保存するシステムというものが整っているわけではありません。というのも天然ガスは気体なわけですが、これを液化して運んできて保管します。しかしその時には非常に低い温度で安定させなければならないので、決して長期の保存には向いてはいないのです。冬場にたくさん使うなというのが分かっていたとしても、夏場から備蓄を貯めていくというような施設が整っているわけではありませんし、そのようなことをするのも経済合理性が合わないのです。ですから需要をある程度見越した上で輸入の手配をし、そして輸入したら合間を置かずにどんどんと使っていくというようなシステムになっているのです。そして電気の使用量そのものについて言っても上昇傾向にあります。というのも寒波の到来により多くの人々が家にいて暖房に電気を使うようになりました。このこと自体は厳しい冬が来れば毎年のような話なわけですが、今の方がより多くの人々が家に留まっていることになっています。それはなぜかといえば新型コロナウイルスの問題もあってテレワークを推進しましょうであったり、なるべく外出を控えましょうといった呼びかけが行われています。毎年の冬であればオフィスに多くの人々が集まって集中的に暖房がされるわけですから、それによって効率的に暖房が行われるのに比べれば各家庭にそれぞれの人がいる状況で、それぞれの家で暖房にエアコンをかけるというのはいつもの年よりも電力使用量というものは増える傾向にあるのです。そして当然のことながら雪の降る地域というものが広がれば広がるほど太陽光発電にとっては大きなマイナスになりますから、電力の供給源としては期待できないといった事情などもあります。このような構造的に天然ガスの供給に不安がある状況で値段もどんどん上がっていくだろうといった脆弱性を突かれて、今電力価格というものは非常に大きく上がっているわけです。しかしここで気をつけてほしいのが、このスポット価格の上昇により大きなダメージを受けるのは一体どこかという話です。例えば東京電力や関西電力がこのスポット価格の上昇で大きなダメージを受けるわけではありません。彼らは主に自分たちの電気を発電していてそれを売っているわけですから、その電気を誰が買うのかといった話です。大きなダメージを受ける会社というのが電力自由化によってどんどんと参入してきた中小の電力会社です。
これらの企業は自分での発電というのは、例えば太陽光発電をメインにしてやっていますよという形で多くの家庭等の電気契約を結びます。それらの会社が例えば今冬の時期電気が足りない時にはどこから買うかといえば、それこそ先ほども述べたような東京電力や関西電力から電気を買うこととなるのです。その時に利用されるのはこのスポット価格で足りない部分をどんどんと買っていくわけです。夏場においては自分たちは太陽光発電などでどんどん発電していますから、別に大きな問題はないわけですが、冬場には太陽光発電の自分たちの施設というのが全然ないわけですから、自分たちが契約している供給先へと電気を供給するためには、このスポット価格で電気を仕入れて供給をしなければなりません。ですから今回のスポット価格の上昇というのは、多くの新規参入している電力会社たちにとって経済的なダメージを大きく与えるものなのです。このように私たちが一般的なニュースとして知らないところで、電気の小売自由化によって多くの企業が参入した、それらの企業がもしかしたらこの冬で一気に経営破綻に追い込まれるかもしれないという話や、もしくは電力危機によってある特定の地域で一気に大停電が広がってしまうという、こういった危機が起こりかねないという状況なのは、私の話を聞いてなんとなく理解できたのではないでしょうか。ではこの話を聞いて私たち一人一人が何ができるかといえば、それこそ節電に努めるほかありません。電力が足りない状況が一歩進んでいって余裕がなくなりました。その先にあるのは、ある一つの家の停電だけで済む話ではなく、地区ごとの停電という形へと広がっていきます。電気というのはそのようにしてある一部分だけではなく、全体でその電力不足が大停電へとつながる危険性がある話なのです。ですから一つ一つの家庭において、例えばウォームビズを進めるといったことも非常に重要です。今回私がダウンジャケットを着ているのもそういった理由で、私は普段家の中ではこのダウンジャケットをずっと着ています。こういった背景には、私が鳥取県のような中途半端に寒い地域で暮らしていた関係もあって、家屋そのものは西日本にあってそれほど雪国仕様ではないのに、でも冬になったら普通に雪が降ってしまう、そういった寒い地域に住んでいたので、そもそもあったかい格好をして冬場を過ごすといったことが当たり前になっていたからです。家の中にいても外といるのと別に大して変わらないほどの防寒をしていれば、それほどガンガンに暖房をかける必要はありません。いやいや、家の中にいたらそんなに厚着したくないよという人であれば、最近では着る毛布なども売っていますから、そのようなものを利用するといいでしょう。また節電という意味では、電気に頼らない形での暖房を利用するという手もあります。例えば灯油であったりガスなどによる暖房などを駆使することも節電につながります。そして個人でできる話のその上、政府が何をすべきかといったら、私は原子力発電所については稼働できるものについては稼働すべきだと考えます。2011年東日本大震災によって日本の原子力発電所には津波対策がまだまだ不足しているという問題が発生しました。以後それぞれの原子力発電所は津波対策や地震対策についてより安全性の高いものへと改修工事が進められていきました。それらの安全審査というものが行われ、その審査に合格したものでもまだまだ稼働していない原子力発電所があります。日本国内においては原子力発電所を動かすことに対して反対の声は強いわけですが、対策をしっかりと施したものであれば、私は電力の安定供給のためにも原子力発電所は利用すべきだと思っています。皆さんは今回の話、多くの人たちが知らないところで電力危機というものが起ころうとしているこの話題についてどのようにお考えでしょうか。ぜひともコメントしていってください。それでは動画の最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともチャンネル登録を、そして動画が見合ったら評価ボタンのクリックもよろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。